はい。次は、そぞろなりですけど、要するに、無意識のうちになんか進行していっちゃう様って感じなので、その意識しないまま行くぞとなってくると、なんとなくな感じ。ただし、どんどん行っちゃうんで、やたら行っちゃうなーって感じになり、そうなっちゃうか、予想外だなってこうなっていくわけで、無意識なうちに何かがなんとなく進んでいく様子。で、それがどんどん進んでいっちゃうから、あれやたら行くな。しかも、行っちゃいすぎで予想外だとこうなっていくという形のこれ、多義語ですよね。ですから、すずろとそぞろは同じ語源で多義語ですから、今言った元々の意味ね、無意識なうちに物事がなんとなく進み、どんどん進んでいってやたらめったらの様子になり、それって予想外だなっていうふうにどんどんこう言葉の意味が変化していく。この流れをつかんだ上で、すずろとそぞろをペアで覚えておきましょう。